を守りたい。産業と従業を守りたい。オール日本基地いらない。オール日本基地いらない。沖縄いじめは日本いじめ。沖縄いじめは日本いじめ。福祉を削っておくれ買うな。福祉を削っておくれ買うな。新基地建設絶対反対。新基地建設絶対反対。皆さんどうか騙されないで。皆さんどうか騙されないで。大嘘つきの安倍晋三。大嘘つきの安倍晋三。言葉のマジック気をつけろ。言葉のマジック気をつけろ。愛国心を煽り立て。愛国心を煽り立て。緊急事態をでっち上げ。緊急事態をでっち上げ。やりたいことは戦争だ。やりたいことは戦争だ。金持ちのための戦争だ。金持ちのための戦争だ。常石さんは広島なんですけど、私は長崎です。やっぱり長崎のことは忘れられなくて、年が分かりますけど、常石さんは戦争終わってからですけど、私は終戦前に生まれましたので、今71歳で、赤ちゃんの時に長崎に原爆が落ちましたけど、私は幸いなことにその原爆が落ちる4日前に福岡に疎開しましたので免れました。本当に運が良かったと私はずっと思って、中学高校と来たんですけど、ところが高校になって友達がバタバタと亡くなっていくんです。でその病名が白血病でした。で長崎に戻ったんですね、疎開した後で、なんで高校生の若さで死ぬのかなってその時に考えて、白血病って一体何だろうということで、その時に原爆の中心地に近かったってその彼女たちがいたということで、初めてお葬式に高校生で行きました。それが本当に忘れられません。で私の同窓会の名簿はもう本当に空欄が多いです。それから限りなくなって、でそれはやっぱり長崎はプルトニウムだったんですけども、やっぱり核放射能というのはずっと続くんです。50年60年で、私の友達も50歳60歳になって白血病、それからがんで亡くなって、もちろんがんっていうのはいろんな原因があると思いますけども、私は原爆だったと思います。でその時にやっぱり年老いた母親が長崎から来るんですけども、やっぱり先に娘を原爆で亡くなったということは親にとってどんなに悲しいかなと思って、そして一緒にいたお葬式にいた友達も今度は自分の番かなと思うって言うんですね。だからそういうふうに福島の人たちも同じです。きっと何ももうやめてよ、もう放射能のこと話さないでよって言われますけど、きっと胸の中では一生抱えていかなくちゃいけないことです。だから70年はもう70年過ぎたんだから憲法変えてもいいじゃないか、あんな古臭い憲法はと言いますけど、70年まだ終わってないんです。戦争は終わってないのに次に憲法を改正しようというのは私は絶対に許せません。やっぱり戦争はその時だけじゃないんです。ずっと後を引きます。ずっと家族が、本人もそうですけど家族もそれを引いていくのが戦争です。絶対に戦争だけはどんな理由だろうと成り立ちません。戦争だけは導かないように、私たちは小さな力ですけど一緒にやればそれもできると思いますので、一緒に頑張っていきましょう。ありがとうございます。